こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ、新しい無在庫販売の出品の売り方とは、バレると規約違反でアカウント削除に対象になるかもしれないので注意してくださいというテーマについてお伝えします。それでは早速いきましょう。はい。この動画ですね、こちらのタイトル通り、新しいね、無在庫転売を発見しました。ぜひね、その方法っていうかね、ぜひこういったやり方ありますよ。ぜひね、注意していただきいいかと思いますので、ぜひね、紹介させていただきます。はい。まずですね、この記事ですね。今日ちょっとこちらもですね、メルカリボックスの調べてたんですけど、この予約販売している方、見かけしますが、OK ですかっていう、この文章があって、ちょっと調べてみたんですよね。これ見ていってはいけないのは、メルカリっていうのは手元に商品がないと、規約違反なんですよね。それでも出品している方がいるみたいなので、いろいろ書いてあって、読んで、すごい面白いなって見たんですよね。で、この方も無在庫出品で違反ですって。結局予約商品っていうのに禁止なんですけど、このいろいろあるんですよね。で、実際ですね、この商品あるかとか調べてみたんですよ。で、実際ありました。で、これですね、これヤマトなんですけど、これですね、これなんですけどね、びっくりしたんですけど、これですね。で、これ実際売れてるんですよね。で、これ見ると、この人気品で一般的に購入場合、現在入荷待ち予約受付ってあるんですけど、これって結局無在庫販売ですよね。こちらと一緒じゃないですか、これ。買い付けとかあるんですけど、予約販売などありませんってあるので、これ禁止行為なんですよ。で、実際これ売れてるので、これびっくりしたんですけど、これをですね、やってる方っていうのは多分いずれ多分アカウントを取れる確率は高いと思うんですよね。1個とか2個とかいいかと思うんですけど、なのでぜひね、無在庫転売、メルカリ無在庫転売ってどんどんなんか違反行為なんですけど、どんどん出てくると思うんですけど、面白いなって見たんですけど、ぜひね、こういった販売でも、結局通報する方っていると思うんですよ、第三者のね。通報する方いると思うんですので、こういった販売で、アカウント取られてもいいって方ね、はいいかと思うんですけど、これ禁止行為のようなので、ぜひね、注意してね、出品していただき、やりたい方はね、いいと思うんですけど、ぜひ、これは規約違反のようなので、ぜひ注意していただければ、ね、いいかと思います。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアルプレゼントします。人間がスタンプをお願いします。あと、YouTube から質問一切受け付けてません。LINE 登録後によろしくお願いします。本日は最後見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。